動画で学ぶシリーズ、今回ご覧いただくのは NPO 法人健康経営研究会理事長の岡田先生に教えていただく喫煙対策と健康経営です。皆さん、喫煙対策どうされていますか？それでは岡田先生、今回もよろしくお願いします。はい、原田さん、今回もありがとうございます。よろしくお願いします。今回はタバコについてお話をしたいと思います。タバコについては多くの方がご存知だろうと思いますけれども、実は我が国で病気以外の方で亡くなる原因というのを考えていますとですね、いろいろな研究成果から言いますと、実はタバコによるものが非常に多いんですね。だからいかにしてタバコ対策をするか、つまり禁煙対策をするかということが重要なんですね。したがって現在では健康経営の優良法人を認定するときにもですね、受動喫煙というものは必須になっているんですね。皆さんの職場はいかがですか？昔はタバコを吸うところを分ければいいということだったんですが、将来的には職場全体が禁煙にする、受動喫煙も予防する、そして現在ではですね、その匂いも良くないというような研究成果が出てきたんですね。そうすると快適な職場を作るという意味ではですね、もう多くの方が禁煙をされて職場の中ではタバコを吸わないような、そういう快適な職場を作るということが非常に重要なんですね。タバコの害はもう多くの方がご存知だと思います。特に最近は COPD といいまして、肺の病気が非常に増えてきています。将来的にはこの病気が日本人のですね、死因の上にどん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 上位になってくるということもね、心配されているんですね。それからもう一つ問題点があります。それはですね、タバコを吸っている方の自動車事故の時の死亡率が非常に高いという研究論文が出てきたんです。東北大学の先生方がタバコを吸いながら運転されている方はですね、事故が起こった時に死亡率が非常に多くなってるんですね。そうすると皆様の企業で営業であるとか、例えば運送業ですと、当然タバコを吸っておられたら事故が非常に増えてくるということになりますよね。少し時間がかかるかも分かりません。会社として経営者がきちっとした方針を出されて、我が社は禁煙に取り組むんです、多くの方の従業員にそれを理解していただきながら、最終的には敷地内禁煙といって、もう吸わないようにしましょうというような会社を作っていく、職場環境を作っていくということが、タバコを吸わない方においても受動喫煙の防止になりますので、極めて健康の視点から言うと大きな成果が期待できるのではないかというように考えております。そういう意味では今後、先ほど申しました受動喫煙対策というのをトップダウンで進めていくということが大切なんですね。経営者が、我が社は禁煙を目指すということをはっきりと言っていただいて、そしてそれを段階的に進めていく。ある日突然禁煙ですというと、従業員の方もびっくりされるかも分かりません。でも今年はこういう形で禁煙を進めていきますよ、来年はこうしますよという形で少しずつ進めていく、最終的には職場ではタバコを吸わないようにしましょうねということが、会社にとっても従業員にとっても労働安全というですね、事故を予防するという意味でも極めて重要な対策であるというようにお考えいただいたらいいんじゃないでしょうか。喫煙対策は先ほど申しましたようにトップダウンで進める。健康経営の基本的な考え方は、経営者の方が自分の意見をきっちり言って、そして多くの方の理解を得るということが大切です。それが間違っていたら問題ですよね。経営者の皆さんのヘルスリテラシーが問われているんです。経営者の皆さんが正しい健康知識を持って、そしてそれを職場にきちっと周知していくということが大切です。トップダウンということはですね、最終的には従業員の皆さんが理解をして、ボトムアップという言葉を使います。従業員の方も理解して、最終的に経営者も労働者の方も働いている方もお互いに理解をして、快適な職場を作っていく、これが健康経営の目指すところです。皆さんも頑張ってください。健康経営の取り組みの一つである喫煙対策、皆さんできることから頑張っていきましょう。さて、次回は企業事例の2社目として喫煙対策をテーマに、
国分工業株式会社の取り組みをご紹介します。実際に企業がどのような喫煙対策に取り組んでいるのか気になりますよね。今こそ健康経営、略していまけんって覚えてくださいね。